チ持ってきたね。あんちゃんに遊ぼうって。あんこのイカ耳すごいあんま見たことない。あんこがめっちゃイカ耳になった。毛玉さん存在隠しパート2。毛玉さんは存在を消してます。ロッカーと同化。ロッカー花と同化し始めました。おパンチュも分かってそうだけどね。毛玉さんは遊ぶの好きじゃない。やばいとこに出てきましたおパンチュが。そうしや。毛玉さん多分パンチュ探してる。上にいるよ。ここに布団があるのは今はパンチュがいる部屋と毛玉さんとあんこがいる部屋で、私とパパが別々で寝ているから、ここに布団があります。あの植物はサンセベリアって言って猫にも大丈夫と調べておいてますけど、すごいずっといるの。いやー、なぎ倒しそう。下に毛玉さんいるけどどうかな。シャー言われてる。シャー言われてる。ね。シャー言われたらやめんの偉いね。おパンチ偉いぞ。またシャー言われてる。おパンチさっきから一人で遊んでます。すごいよ。ちっちゃいのにあんな大きなボール加えられちゃうんだね。すごいね。おお、休憩してる。休憩短っ。
パンチを育ててくれた方にいろいろ聞いて、結構長い時間遊ぶのが好きだって聞いたので、ちょっと一緒にいる時間を長めに初めてしてみてます。今まで15分ぐらいで切り上げてたけどね。パンチが休憩するまでどれぐらいかかるのか様子見てみます。ね、毛玉さんとあんこがこんな感じなんで緊張してるんでね、2人の様子も見ながら同じ部屋にいてもらいます。パンチ持ってきたね。あんちゃんに遊ぼうって。あんこがイカ耳になってる。毛玉さんは眠たい。この状況で寝れるなら大物だよ。2人が対照的すぎる。あんこイカ耳、毛玉さん寝そう。